ここで働かせてください。無理だ。ここで働かせてください。無理だ。ここで働かせてください。まだそれを言うか。ここで働かせてください。分かったから静かにしておくれ。お前さん名は何と言うんだい。京中千尋です。贅沢な名だね。お前さんにその名はもったいない。そなたの名は今日から千だ。もしもし、お世話になっております。大事な場面で誰に電話してんの。あ、ローキー。ローキー、ローキーって労働基準監督主略してローキー。今もローキーに訴えようとしてるの。あ、はい。え、なんであのパワハラ受けたんで。え、パワハラ、あのパワハラとかしたっけ。いや、まあ、名前という大事な人格を否定されたんで。もしもし。あ、いや、やめてやめてやめて。あの、ユバーバだよ。いや、容疑者が誰かとか関係なくて。え、ユバーバそういうキャラやん。いや、あの容疑者の意見、まあ、まあ関係なくて。いや、それ早尾に言ってよ。実行したのは容疑者。容疑者やめれる？あの、悲しくなっちゃうから社長って呼んで。いや、まあ、ここで働くつもりないんで堂々と容疑者と呼びますし、もう老期にも相談。じゃあ、ここで働いてください。無理です。ここで働いてください。無理です。ここで働いてください。まだそういう意味です。立場逆転。完全に立場逆転してるやん。じゃあ、あの、どうしたら許してくれます。そうだな、じゃあ体で払ってもらおうか。お前も嫌やろそれは。あの、そのマッシュルームみたいな頭に、あの、僕のキノコをね、まあ、こうひすりつけ合わせて。最後やもんです。それこそ広すぎやろ。エロ界の大谷選手か。あの、膣があれば誰でも。最後やもんです。多分やけど、湯婆婆に膣ないで。おい、早く次の面接始めろや。誰の声やね。早く起きろ。宮崎駿作品の天皇声システムいらんねん。おい、早く次の面接始めろ。分かったって。じゃあ、ってことなんで、次ここで働くしてください。無理だ。ここで働くしてください。分かったから静かにしておくれ。お前さん名は何と言うんだい。高円寺ピカチュウです。贅沢な名だね。うわ、本当に贅沢な名や。いやー、いわゆるアスカキララネームってやつですね。キラキラネームアホすぎやろ。あ、多分親がキラキラネームつけようなアホやから教育が行き届かんくてこいつもアホになったんやろ。ずっと一時期するの。まあ、とにかく今日からお前の名はエンジな。からのアホやな。ノリがアホやな。でも最終学歴工業高校のコースやろ。絶対一撃するの。じゃあ、とにかく今日からお前の名前は、んだ。ありがとうございます。いいのね。まあ、キラキラネームよりかはマシなんかな。嬉しいか。はい。あの、徹子の部屋ずっと見てたんで嬉しいです。黒柳徹子じゃないよ。髪型は似てるかもしれないけど、黒柳徹子じゃないからね。じゃあね、徹子さん。おい、早く次の面接しろ。ここで働かせてください。無理だ。ここで働かせてください。まだそれを言うか。ここで働かせてください。分かったから静かにしておくれ。お前さん名は何て言うんだい。開発優です。贅沢な名だね。お前の名は今日から初だよ。は？お前ふざけんなよバーバー。お前なめんなよ、殺すぞ。しかも普通にブスやし。言いすぎろ。おめえら名前否定すんなよ。名前ってのはな、ママからもらった大切なプレゼントなんだよ。いや、ジブリよ。こいつの口調悪いけど思想めっちゃジブリや。おめえもやられてみろや。俺らの立場になってみろや。はい。名前はなんて言うんだい。渡辺恵理子です。阿佐ヶ谷姉妹じゃねえか。しょうがないだろ。まあ、確かに阿佐ヶ谷姉妹の左の方と同姓同名だけどさ。贅沢な名だね。お前の名前は今日から木村美穂だ。いや、阿佐ヶ谷姉妹じゃねえか。阿佐ヶ谷姉妹の左の方から右の方に変わっただけじゃねえか。おい、早く次の面接しろ。早く。早く起きろ。早く次の面接しろ。そういや、俺会社の採用担当で面接中に眠りしよう。お前もうクビね。俺採用担当のクビになった。ブスがよ、死ねよ。現実は俺がパワハラ受けたらやった。ローキー行こう。こっちの冒険見んやつ。だろうが。